内側の変化球、先頭バッター岡田を追い込んでいます。今のボールですね。はい。打ち上げて高く上がってショート下がってグラシアルも出ますが、グラシアルない。ピッチャーの頭を越えてセカンドシュート、一塁を送る。そして最後は変化球、今振らせました。そうですね。そこにこのスライダーとこのチェンジアップですよね。今はスライダーを続けてきました。カウント 3-2。フェアでバッターにタッチしてキャッチャーゴロ。